テスト、テスト。ちょっとゲームの音が聞こえてないね。ちょっと待ってくださいね。よいしょ。ちょっと疑ってる。よっ。はい。聞こえておりますでしょうか。はい、おはるんこんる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 ん、俳優 VTuber のルンパでございます。本日はフィンガーさんのね、公式配信ということでやっていきたいと思っておりますけども、今回やるゲームはですね、初めてやります、ポッピンパニックです。はい、フィンガーさんはね、ライブで遊べる参加型ゲームプラットフォームということでね、いろんなゲームをみんなで一緒に遊べるという素敵な配信をやっております。なので、ぜひ皆さん一緒に参加して遊んでいただけたらと思います。詳しいね、説明とかはゲームの方スタートすると分かりますので、早速始めていきたいんですけども、ちょっと音ちょっともうちょい調整するね。こんぐらいかな、 BGM こんぐらいで、こんなもんか、 SE は。よし、じゃあ遊び方確認しましょう。はい、こんにちは1643、こんにちは。さあ、いいですかね、遊び方説明しますね。遊び方、配信者と視聴者の対戦形式で交互に剣を穴に刺していきます。外れの穴に刺して真ん中のボスポップが飛び出してしまうと負けですと。で、穴によっては周りのミニポップが飛び出します。その場合は続けてもう一回剣を刺さないといけません。リフィリアウスさん、読み方違ってたよ、ごめん。こんばんは。視聴者の皆さんはハッシュタグ付きのコメントで笹穴の番号に投票できますということです。まあ、こんな感じ、投票時に一言添えてみましょう。まあ、ここって添えてみるとかですね。で、多分投票数のね、一番多いものが採用されて、まあ僕対視聴者のみんなっていう感じで戦う感じになると思います。で、同数だった場合はね、ランダムになるそうです。次、ゲーム開始時に配信者と視聴者の名前を変更できます。配信者が負けた場合の罰ゲームなどを勇者の約束として設定できます。ほー、内容は自由に入力したりランダムに選択することもできます。例えば勇者の約束、ヒーローっぽいセリフを言う。視聴者はコメントするとゲーム内にギャラリーとして登場できると。へえ。そしてだ、これこの子たちが皆さんアバターみたいな感じで登場できるってことですね。で、さらに、コメントのところにね、こういうキーワードを入れるとなんかもうほぼアクション出てますけども、ただ登場するんじゃなくて何かしらできると、覚えておいてくださいね。ジャンプ、シェイク、ラブ、びっくり、ワロス入れて、積極的に皆さんなんかこうメッセージください。よろしくお願いします。で、約束ね、まあ、これ進めてから考えるか。約束ね、罰、約束っていうか罰ゲームだよね。はい、そしてね、これをフィンガーさんの方でね、見ていただいている方はギフトだったりオートハッシュタグ機能というものがね、使えます。YouTube の方はね、ちょっとこちらの機能は使えないんですけど、ギフトで配信を盛り上げようと。ギフトはフィンガーのギフトタブから使用できます。オートハッシュタグ機能、さっきね、ハッシュタグつけてコメントしてねっていうのも、オートハッシュタグ機能を入れておけば楽っていうことですね。3って入れるだけでハッシュタグ3として送れるということです。フィンガーさんのね、
方は、リンク貼ってありますから、フィンガーさんの方から見てみたい方はね、ぜひそちらのリンクから飛んでみてください。あの視聴数とかね、コメントとか全部両方に反映されるので、まあ、見やすい方で、参加しやすい方で遊んでいただけたら幸いです。よろしくお願いします。あとね、ハッシュタグね、全角でも半角でも大丈夫です。そんなところかな。あ、いる。これ誰だろう。さっきこんちはとかこんばんはって入れてくれた時点で、あ、タグが、タグじゃないや。わかりますね。お顔が、ちゃんとアイコンになってる。これなんか喋ったら喋るのかな、この段階で。なんか喋れます？わあ。わあ。あ、メッセージだけが別個で出るんだね。こっちからなんか吹き出しみたいなイメージがと思ってた。なるほど。ありがとう。じゃあルール大丈夫かな？なんだろうね、この焚き火みたいな。どういう状態でやるんだろう。まあやってみましょう。ポッピンパニック、よーい、スタート。お、え、あ、なるほど。イベントと今イベントやってんだ。まあ今回はね、ちょっと初ですし、普通にノーマル島へ行ってみましょう。まずはゲームのルールを僕も。あ、どうします？勇者って書いてありますけど。勇者って肩書きは欲しいので勇者ルンパにします。みんな、なんか勇者っていうと村人って感じがするんだけど、なんか希望があったら言ってください。てかちょっと待って、これだとなんかあの勇者対村人の構図になっちゃうんだよな。それもなんかちょっと違うんだよな。でもだからといってなんか視聴者のみんなをなんかモンスターとか魔王軍扱いみたいなのもなんか違う気もする。あ、でもちょっと角生えてる感じがあれですかね。ちょっとみんな今回はじゃあ対決だからみんなは魔王軍にするわ。みんな魔王軍。勇者ルンパ対ね、魔王軍のもうガチンコ対戦ですわ、もう。ええ、ハリーさん来て早々に何言ってんだって感じでしょうけど、ガチンコ対決ですわ。ええ、ああそう、偉い、魔王軍の招集か。そう、討伐され、いや分かんないよ、入り口に会う可能性もあるからね、俺がね。さあ、勇者ルンパの約束。勇者ルンパが負けたらこれをするという約束ができます。約束しますか。魔王軍が負けたら勇者ルンパを称えよう。これなんか変更できるとか言ってたよね、ま、とりあえず称えて。じゃあ今回は俺が勝ったらみんな全力で称えるように。ん？勇者ルンパの、あ、こっちが負けた場合の約束は選べるんだ。ペンギンの絵を描いて写す。絵を描いて写す機能がないんだよな、私には。変更しましょう。手術中と噛まずに言う、言えてしまった。もう行っちゃったよ。架空の料理の素材と調理法、そして魅力を語る。何かあったら言ってください。ランダム変更してこれだ、これいいじゃんになったらそれでもいいし。どうする、それはもう選んでいいっすよ、そんな皆さんの。
リズムネタってどういうのがリズムネタなんだろう。あんまりちょっと待って、リズムネタ自体があんまりよく分かってないな。ランダムもっと見たい。 OK。 でもあ、そっか、見逃しても編集すればいいんだもんね。猫の絵を描いて写す、だから絵を絵がね、ちょっと描いて写すのが難しい絵を描いて写す多いな。好きな漫画のセリフを情感たっぷりに言う。好きな漫画、好きな漫画、今なんだろう、パッと浮かぶの。いろんな漫画いっぱい見てっからちょっと分かんなくねえな。あーでも情感たっぷりにか、情感たっぷりに言ってるシーンじゃねえんだよな。最近嬉しかったことはなす。意外と普通ですね。生麦生米生卵を早口で、生麦生米生卵、生麦生米生卵、生麦生米生卵。先に何か罰ゲームを完了していくスタイルになってる。黒歴史ね、割と普通に言ってるけどねあんま隠さず言ってるよ。お箱の歌を歌う。お箱っていうほどのなんかないんですけどね。カンガルーは絵を描いて系が多いんだね。なんかみんなが気持ちよくなることを言うこれでいいんじゃないですか。なんかみんなが気持ちよくなることを言えばいいんでしょう。とりあえずこれにしときましょう。うん、わかった。ちょっとなんかみんなが気持ちよくなること言うわ。よし、行こう。じゃあ先行決めましょう。はい、皆さん魔王軍先行です。おお、物々しいですね。結構さ、何番に刺すかを皆さんは決めていくってことだね。数字で投票して、シャープハッシュタグつけて投票してくださいね。同数だとどっちかがランダムに選ばれます。さあちょっとね、早めに打っといた方がいいですのラグがあるんでね。もうどっちの運が太いかの勝負ですから。はい、1番圧倒的ですね。はい、1643最初に言ったからね。刺してもらおうか。セーフ。まあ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 、そんなもん。私、うん、あれ、これどうやって選ぶんだろう。あ、こういうことか。かわいい。もう1につったらもう次2ですよ。よいしょ。はーい、じゃどんどんいきましょう。どんどん行こう、どんどんね。可愛いよね。あ、俺動かせる。これ刺す場所によってあのちっこいのが飛び出した場合はもう一回ですからね。うわ可愛い。
みんなのアバター含めて可愛いね俺。さあ3かな今んとこ連続で潰していく感じ、いいんじゃない。早いっすね1643。あれ？え？あ、なんだ？今ちっちゃい子か。もう一回来ました。ちっこいの来たから、ちっこいの吹っ飛んだからもう一回。もう一回皆さんです。もういきなり消したかと思ったよ。ドキドキすんね。これ後半になればなるほどやだね。もう一回が出たら。あーでもすごいね、みんな男気だね男気で5入れてくじゃん。あ、4か45でもあっても散ってる。この後早い人になるのかな。もうランダムか。まだから、あガーリーマザコさん5ってことは 5だ。うわもう上一列で行く感じ。あ、またもう一回、あもう一回もう一回連発してる、すごー。さあいいですね、ドキドキしますね。135と上に並んでますけどずっと俺のターンじゃん。俺の場合あんまターン来なくてもいいけどね。お、上一列でいきます。あ、7と来ました。男気でいくわけですね。さあどうなるか。もうこんだけ連発2回来たから来ないだろうと。なるほど、ゲームをさせないというある意味罰に。させろさせろ、俺にもさせろ。じゃあそこはやっぱ乗っかりましょうか。じゃあ下の段を俺が攻めたる。うるっ、はいー、こっちはもう判断早めでいくから。みんな気持ちよくなるセリフを言わせられるように頑張って。ここで23、でもまあ上の段か。どこだ、あ反対側攻め出した。へえ、反対行きましたかうわドキドキすんな。でもどんどん行くよ。はい、もうどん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 刺していきます。はい、迷わずいきます。さあ今んとこあれですね、ボスの真後ろからどんどん刺してますけど。あ、なんかぴょんぴょんしてる、みんなジャンプしてるのかな。あ、選ぶとジャンプすんのか、投票すると。今んとこ散ってるね、意見が割れてます。でもみんな上段、上段あたりは気持ちは
一緒なんですね。お、正面側になってきましたけど、ういー、あーもうどんどんいくよ躊躇せずいくよ。はい、あれかね、もう一回が珍しかったのかな、あんな連発で出たの。もうビビったら負けなんじゃい。そんなのはこういうゲームはな、もうビビった方が負けなんじゃ。もうここに来てどこを刺すかで割れますね。13、15、17のどこに行くのか。13、あ、正面です。あ、どれ、あ、もう一回だすげえな、全もう一回をやってますね。あいいんだよ別に、怖かったら下の方もにも行っても全然、無理して上ばっか入れなくても。怖いならね。さあもうね、ちっちゃいのをぶつけてますから、これはこの流れでいくとありますよ。逃げない、いいですね、男気ですね。さあここに来てまた真後ろ、ドスン、はいセーフ。もう躊躇せずいくよ曲げた方が曲げ、あ、ビビった方が曲げなんじゃ。ほらほらって別にまだ勝っちゃいねえけど、さあどうしますか。相変わらず上を攻めますね。さあプチポップ、プチポップ今んとこね3つ魔王軍がぶち上げてますけどどうなんの、果たして残り。上段は変わらずですね。はい、真後ろ、勝ちじゃないです、負けです、打ち上げた方があっいったボスポップ、ボスポップ長足短っちょっと意外だったな、ボスポップ、ボスポップのビジュアルがちょっと意外すぎて笑っちゃうな足速えな、はい、アジェントさんコンルンです。なるほど、こういう感じだったと。なるほどね、取れ高的に勝ち、確かに。
素晴らしい。そうだね。はい、じゃあちょっと褒めたたえてもらっていいかな。もう褒めるとこはねありすぎて困ると思うんだけど、うん、もう最低一人一個はもう褒めなさい。赤い赤い、いいよ赤いってで一人一個はねもう褒めたたいていただきたいんですけども、まず赤いが出ました。赤いって、ありがとう。赤いだろう、見事な赤さだろう。なんだか知らないけど偉い。参加してない人はねいきなり褒めなきゃいけないっていう。ルンパルンパルンパ、色っぽい。そうか、褒めたたいてんね、名前言ってんのもね。気持ちいいな。あー気持ちいい。色っぽい。うん、まあ別に特に意識はしてないけどね。ね、前からですぐやられちゃうとこかもしれない。やめてー、恥ずかしいのをほじくんのやめて。まあ、切り抜きましたけどね、開始1分でゾンビにほふられました、マイクラではね。まあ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 、でもまあゲーム性はね確認できる。まあでもすごいシンプルなね運試しゲームですよ。はい、ルールはねもうこれで分かったでしょう。じゃあ本番かな、これがね、こっからが。これイベントになると何がどうなったらいいんだろうね。あんまスコアを競うみたいなそういう感じでもなさそうだし。じゃあまあ私は引き続き勇者ルンパということで、皆さん魔王軍でな、あいな、みんな、アージェントさんこんばんはだし、謎のけん玉さんもこんばんは。あ、ののさん、昨日はありがとうございました。はい、昨日ね、椿ののさんの方で、のチャンネルで、あのゲストで、お邪魔させていただき、怖いお話ね、読まさせていただきました。八尺様がだからね。八尺様がこの魔王軍に加わるってなると、かなり強いんじゃないか。なるほど。まあ視聴者の皆さんが讃えるはもう固定なんだね。やめとくになるとどうなんだろう。あ、約束なしで単純にやるもあるんだ。あ、ちょっと待って、戻りてえなこれ。あ、なるほど、もうこれ一回やんなきゃいけないのか。すまん、ちょっと約束なしでパッパが決めようぜ一回。ちょ、もう一回だけ練習試合ということで。じゃあむしろこれはもう先にボスポップを当てた方が勝ちね。ボスポップ先に当てた方を勝ちにしましょう。これはいくぞ。もうこの辺っすわ。そう、打ち上げた方が勝ちでいきますこれ。ちょっと約束なしになっちゃったから。シャープ半角でも全角でも大丈夫です。それにプラスして数字打っていただくとどこに打つっていうね意思を表示できますから。
これはもうやっぱ意見違いますね。採用されるかどうかもありますもんね。アージェントさんアイコンがアップで出ましたね。さあ24セーフ。まあ、ならねもうなんかあるんですよ、このあここだろうなみたいな、もうすぐこれでもうすぐだから飛ぶよ。ゴゴゴゴ、ほらスポン、あっそっちかそっちか。まあまあこれでもう一回ですから、もう一回ですから、だからもうこれで、これでもう大体傾向が読めましたね。まあまあそうなるともうここなんですよ。つまりここ刺したらもうスポーンってゴゴゴゴゴゴ、ほらほらほらゴゴゴゴってなるんですよ、こうやって。でスポーンっすよ、ボスポップが、あいボあミニポップがね、うん、まあまあこれ演出です、演出なんですよこれね。あのまさかまさかと思わしといて、でここなんですよ。その後ねまた刺すことによってねこれゴゴゴゴゴってなりますから、うんうんあれおかしいな、もうちょい盛り上げた方がいいって、あのうんちょっとプロデューサーからの指示が、もうちょい盛り上げてくれと話だった。ちょっと今わざと外しました。はい、おかしいなおかしいな、P の言う通り刺したのにな、話と違うな。あら可愛らしい謎の毛玉さんのアイコン。意外とアップにならないと気づかないとこもあんな。じゃあかっ、あ、え、嘘、行った？見せる、見せるじゃないの。盛り上げ上手なんだから。あれですか？もう一回、もう一回ミニポップを吹き飛ばしてボスポップ行くみたいな感じですか？これも。ですよね。もうそういう演出ですよね。見えますよ、その展開がもうやってくれんだろうなって。さあここで JR イソさん、 JRS イソさん、なるほど、じゃあしょうがない、じゃあもう決めますよ、ここなんですよ、もうすぐ分かりました、ここが正解だってね、俺には。ほらこういうことですよ本当に当たっちゃったね、ね、こういうことなんですよ、うんね、やっぱ分かんだな、刺してほしいってこのこのボスポップがね訴えてんすよ。こう見てちゃんとこの子のこの切ない顔、ここ刺してほしいんだけどなっていう、ここ刺してくれたら解放されんだけどな樽からっていう、このね憂いを帯びた瞳ちょっとキラキラしてるでしょ解放者ですから私は、ねえ、ね、もうやっぱね、なんか分かるんだな、うん、なんか逆もしかりなんですよ、だからここ刺したら終わんなみたいなのが分かるから避けれるわけ、うん、まあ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 、まあこういう遊び方もありだよねと、ね、むしろ当てるっていうね、
ゲームっていうのはね、自分でルールを作っていくものなんでむしろ自然に叩いてくんじゃん、みんな。そう、あの、そうそう、穴がね、ささやいてくる。穴じゃないね、穴がささやくわけではない。やっぱあの、うん、ボスポップの表情かな。あいつが、あいつの無言の何かを感じるんですよ。いやね、さっきやめとくに、試しにしてみちゃったらもうそうなっちゃったんで、これね、引き続きやってみるでいきますよ。さあ、私が負けた場合の約束、今中学校での恥ずかしい思い出を話すってなってますけども、どうします？あ、これでいきます？どうします？大丈夫ですか？もうちょいチェンジとか、むしろこれをみたいな、負けたらちょっとこれやってくださいよがあれば言ってください。言うのはただだから欲望を言うのはただだから、約束果たされるかどうかはまあ置いといてですけど、チャルちゃんの真似か、難しいな。チャルちゃんの真似ってむずいね、なんか全然ピンときてないな。チャルちゃんモノマネ賛成って今、ちょっと待って、チャルちゃんっていうのはあのうちの仮想共演ユニットエニシンの新人です。で今日ね、あのマイクラ配信やってたんで、で同じエニシンメンバー用のサーバーがあるので、それでみんなでやってんですけど、僕もあやってんなと思ってさ、ちょっと覗いてみたの。何すんだろう、何してんだろうと思って、映ったのがさ、もういきなり俺が作ってた家の中でさ普通に潜入しとるやんけってなって、でもうなんかすでに物盗んだ後だったっぽいから、とりあえず自分も慌ててサーバーに入って、じゃあ持ってくならこれ持ってきみたいな感じでそのままちょこっと一緒に遊びました。はい、まあそんな感じです。チャチャバルチャちゃん、登録者数がね今ね500人超えたところで、やったーって今なってる状態なんですけど、まだまだ増えていただきたいので、何卒皆さん、あともう一人ね、つまみちゃんって子もいますんで、合わせて応援していただけたらと思います。で一緒にマイクラもやるでしょう。その時はまた遊びに来ていただければ幸いです。そんなチャルちゃんの真似なんだけど、チャルちゃんって結構難しいな、どうやんだろう、読めねえんだよな、読めないから、何言うか分かんないから、なんかモノマネしてってなってもこういうこと言うよねみたいなワードが出てこないんだよな。まあ負けなきゃいいわけですからね、単純に。透明化ポーションなんだ。いやもう入れないようにするしかないよ。破天荒なことを言わないからな俺破天荒なことってどういうことだろうね。まあいいや、まずはもう勝つことを考えよう。
相変わらずみんな、あ、でも今回下段にも行ってる、散ってるね。おい、に、あ、え、お、いきなり、いきなりか。いや、できなかった天才がおる待ってわあ、切り抜き案件ですわこれ、面白すぎあじゃあちょっとこのちょっと今の、ね、ゲームのハイライト見てみましょうジェアレスイーストは2を刺したボスポップが飛び出した敗北ってあー、まあ、そうですね、ある意味勝ちですね、確かに。いや、こんな、いや、天才がいましたね。いや、もうこれはね、僕を称えるどころか、もうこれはジェアレスイーストさんを称えましょう。素晴らしい、一発クリアです。持ってますね持ってます。まさかとは思いましたけども、まさかとは思いましたが、まさかね、一発で見てください、この嬉しそうなボスポップの顔を。一発で解放されましたっていう、この解放感に満ちたね、この顔。ふと気になりましたけどね、あのミニポップは帰ってこないんですよねボスポップは嬉しそうに走り回ってるけど、ミニポップはどこへ吹っ飛んでったんだっていう。あー、素晴らしい、いいですね。取れ高はもう十分ですよ。イベントって何やんの？ちょっとイベントも試してみてもいい？全然イベントに参加とかじゃないんですけど、どういう、あ、めちゃくちゃあんじゃん。あ、全部終了してるわ。あ、じゃあ選べないね。え、これ決勝とかあるけど何起きそうんだろう。スピード、やっぱ一発で当てたら決勝行くみたいな感じかな。でもこうなるとさ、そうね、24まで飛ばさない方ちょっと狙いたいよね。お互い頑張って行かせない、ボスポップを飛ばさせないっていう、ちょっと行きたいっすね。よし、なるべく飛ばさない方向でちょっとお互い頑張ろう。はい、よいしょー。本当に刺した目の前のやつが飛んでったな。あ、違うわ、違うとこだ。もう一回、笑顔さす、笑顔さすって本当に刺してんね。笑顔さくだね。全部刺していこう。はい、みんな気をつけていこうぜ。飛ばさないように気をつけて。
優しくしてあげて。さっきの違う6番だ。お、俺の真下よいしょ。あ、来た、見ちゃった。おいー、あぶねー、もう一回さあ最後まで飛ばさずに済むのか。あ、いい。さあさっきね奇跡を見せてくれましたジャレスイーストさんですけども、今回もその奇跡をみんな俺の下刺してくじゃん。起こしてしまう、あーっと起こしてしまうのか。おー、ミニポップで済みました。もう一回、いいですね、盛り上げますね。ミニポップを先に全部吹き飛ばしてしまおうと、そういう魂胆ですかね。あ、僕の真下はもうありませんよ。どうするんですか。来ました。はい、セーフ。はいはいはい、はい、さってさって刺しますよ。もう大丈夫、全然気配がない。ほら、わかるんだな、もうそういうのが。やっぱ勇者ともなると、やっぱそういうなんていうの、邪悪な気配っていうの、わかるんすよね。やっぱりあの、僕は傷つけたくないから、ちょっとミニポップはね、ちょっと不本意ながら傷つけてしまいましたけども、解放したって言ったらいいのかな。まあちょっとね、このボスポップ君だけはちょっと傷つけずになんとかできないかなって思うから、僕は吹き飛ばさないよ。まあ、ぜひね、まあマグの人たちも頑張っていただきたい。ああ、いいですね。いや、もうわかん、もうさって、もうさ、もう目の前ですよ。目の前で何も考えずにスンと。ほら、もうこういうことですよ。余計なことを何も考えなくて、もう無心、もうナイフの導かれるままに。みんなとうとう数字しかコメント本気じゃん、みんなも本気じゃん。なんだかんだでちょっと熱くなってんじゃん。半分ぐらいまで来たか、そろそろ。
まだか、まだ半分までいってない、3分の1ぐらいか。だいぶ埋まってきたよね。おお、そこ埋めてくる。おお、ナイスです。もう こんなのね、ここなんですよ。ここで大丈夫。わかる、ほら、そういうふうできてる、そういうふうにできてる、勇者だから。うん、虎はなぜ強いかって、ってもともと強いんだっていうね、まあ、そういう名言があるんですけども、花の慶次郎としますさんがね、いう名言があるんですけど、もう一緒です。なぜ勇者は当たりを出さないかって、それは勇者だからですよ。わかるんです、勇者特有のスキルです、これはもう。残り15、半分、半分いった、まだか、3分の1か、だいたい。はい、あ、いいですね。あ、もうここです。はい、もうここ、はい、ここ、はい、ここ、もう分かっちゃう、分かっちゃうんだな。ほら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 、もうホラーなんて言ってることすらもなんか恥ずかしい。そんな、こんな誇らしげに言うことでもない、当たり前のこと、普通だなーって。あ、まあまあまあ、避けてるだけっていうかね。あ、残りの数ね、右上に出てますね。さあ、ミニポップがね、1体とボスポップ1体なんですけども、これで半分か、ちょうど24だから半分まで迫ってきましたね。あ、いい、あ、ミニポップでしょ、ほら、わかるんだな、わかっちゃうんだな、ミニポップだなと思ったわ。5分の1、6分の1か5分の1か、このあたりじゃないか、普通に11分の1でいいのか。もう11分の1です。あ、もう大丈夫だよ、もう11分の1全然当たらないよ、11分の1だもん。そうそう当たらんて、もうもう1回もないし。全然当たんない、そんなもんですよ。もうだから、もう目の前のもうこれです、10分の1だもん、当たるわけがない。もうほら、早い早いや、もうセーフって、もうすぐ出るもん。まだ9分の1だもん、9分の1で当たんないって。大丈夫大丈夫、余裕ですよ。どんどん刺していきましょう、どんどん刺していこう、いけるいける。当たるわけがない。24に2票入ってますね。さあ、その2票が、あ、でも、あ、ランダム、あ、数じゃないんだ。これは、あ、19も2来てる。ランダムなんだ。あ、24か。あ、2、あ、そうか、2票あったね、これもね。あ、あ、
あー待ってこれはこれはあれちょっと待って俺目ちょっと見間違いかもしんないんだけど、あーちょっと見てみていいかな。誰だったかな今最後に刺したの誰だったかな。じゃあレシスだ。さっきの一発に続きまたしてもジェアレスイストさんがとどめを刺している。アジェンドさんお仕事頑張ってね。いやー天才ですね。天才がここにおりますよ。もうもはや称えるべきやむしろジェアレスイストさんなんじゃねえかな。うん、真の勇者なんじゃねえかな。うん、そんな気がするよね。幸運の持ち主だよねこれはもう。さすがですわ。負けないね俺ね。なんなら負けねえなって感じだもんね。そうね、もしかしたらちょっと俺のつながってないラインで JRS イーストさんがつながってて、もう次で、はい、行っちゃってください。この番号行っちゃってください。もうだいぶ盛り上がったんで大丈夫です。行っちゃってください。はいはいみたいな。あるかもしれない。どうしようね。なかなか負けないね。なんかもっとごっつい罰ゲームにしする。ちゃちゃんのものまね多分そんなにうまくできないし、モノマネしたなって思う。なんかなんだろう、似てないし似てないし、なんか面白くもないしみたいな展開がねちょっと浮かぶんですよ。チャルちゃんのモノマネ俺がやってもどうなんだろう。なんかもうちょいリスクを背負うみたいな感じ。例えばじゃあそうだね、マイクラでダイヤを取りに行く。まあおいダイヤもあるってことね。まあそれはおいおい取りに行くんでしょう。なんか恥ずかしい言葉を照れもせずにかっこよく言えるかどうかとかさ、だからみんなは逆にそのこっちが恥ずかしくなっちゃうような言葉を言っていたり、まあ、下ネタとかなしをもちろん配信してますから。公式配信だからこれ公式なんで、ちょっと下ネタすぎるのはちょっとダメよ。バンされちゃう。そうね、 YouTube もね、 YouTube もあるからとかどうすか。あんまピンとこないみんな。まあまあじゃあそうなったら考えてみんな。
マイクラで人の部屋花畑にする。あー確かに大変だけど大変だけど、まあやってみてもいいかもね。やるに時間かかんな、それ。この場で済むのにしましょう、基本的には。どんなセリフ、言葉でもかっこよく言いますんで。いや、これはどんなにね、役者だろうがかっこよくはならんよっていう言葉をちょっと皆さん用意してください。もうこれが最終決戦だもん。これ最終デュエルにしましょう。エクスタシーと叫ぶあー大変そうかも。確かにかっこよくエクスタシーだもんね。これで一発で当たったらもう笑うんだけど。ああ嘘、マジで。おおもう打ち上がった時にエクスタシーって叫ぶとこでしたよ。もうでここ、はーい、いやもうみんなが負けた場合は配信の感想をツイートしてくれみんなのツイートがまた人を呼んでくれるはずだから。今回僕が勝ったら何かしらの僕の配信の感想ツイートをハッシュタグ付きですることでいきましょう。勝負始まってから約束事を追加する人、今んとこエクスタシーになりそうだけど大丈夫？他何かあったら言ってんの。なんかちょっと静かないきなり最初ねミニポップ飛んだけど、ちょっと静かな序盤かね。でみんな意外とやりだすとみんなやりだすと結構本気で数字だけ打つっていう空気になるのは結構好きっすねあみんな多分恥ずかしいことわかんない。あなるほど、ああ恥ずかしがらしてみろよ、できるものならな。考えてみんな急に言い返してきたな。おうおお、じゃあいい言葉出してみやがれ、そして勝ってみやがれ。
あばよくば最後までもつれ込みたいね。もうあの最後の1個をもう当たりを刺さなきゃいけないみたいな究極の状態持ってきたよね。当たりって分かってんのに刺さなきゃいけない。はい、1番、はい、セーフ。はい、どんどこ行くよ。はい、はい、よいしょ。ワンコそば的にどんどん行きます。はい、サクッと、はい、サクッと。約束下に書いたんだね。恥ずかしいね、なんか書かれてると恥ずかしいな。あっ、あった。ういもう一回。あーたすさくらんぼーですね。曲かっこいいな。結構気づいてしまったんですけど。最近こういう剣と魔法的な感じのゲームやってないからちょっと恋しいかも。勇者って感じ。はい、ナイス。サクッとね、ここです。よいしょ。はい、まあロープレイ系はねちょっとね配信にはねいかないからね。てかここすごいね、周りなんもない。どうやってここに連れてこられたんだ。はーい、ぶっ刺しますと。はい、ナイスー。余裕です、大丈夫です。あ大丈夫でしょう。ミニポップでミニ早いな。そこはもうちょいミニポップでよかっただろう。まあなんていうの、うん、やっぱりずっと勝ち続けちゃうと、うん、やっぱりみんながね
楽しめないんじゃないかなと思って、うん、まあわざと、うん、曲げてあげたっていうか、うん、まあ、さっき言ったじゃん、あの、うん、読めるみたいな、うん、まあ、まあ当然ボスともね、うん、目くばせ ここみたいな、行くみたいなそろそろ行くみたいな、もう飛んだ方がいいよねみたいな、俺飛ばした方がいい、ここだね、行くねみたいなね、そういうやり取りは全く一切ございませんということでね、はい、というわけで、じゃあ、勇者ルンパのね、いいから早く書くおい煽るやんけ。え、でもだからエクスタシーでいいってこと、みんな考えてるって言ってたじゃん、みんなそれぞれちょっと考えたのは言いなよ、エクスタシー以外で考えたやつは言いなさいよ、みんながどういうことを言わせたいって思ってたのか、そこは知りたいから、それぞれのやっぱそれは言いなさいよ、お母さんに言いつけてる、あ、エクスタシーお母さんに言いつけてやる、終わり？あれ？あと考えてない？そんなみんな勝負にピュアな気持ちで専念できてたの？ない？財布に用意しかないあー、いいですね、じゃあお母さんにつけてやるエクスタシー C ね、あ、え、元はエクスタシー、あれ元エクスタシーだっけ、エクスタシーだっけ、あ、エクスタシーと叫ぶか、謎の毛玉さんがエクスタシー叫ぶだもんね、エクスタシーとかっこよく叫ぶのとお母さんにつけてやると財布に4円しかない、塾があるから帰るわ、増えてきた OK じゃあ行くわ、じゃあエクスタシーは最後に言って終わりにするから、お母さんにつけてやるから行きますわ、じゃあ参ります、お母さんに言いつけてやる！はい、はい、うるさかった？大丈夫だった？言いつけそうでしょ？本気でしょ？次が財布に4円しかないね、オッケー、財布に4円しかないんだ、ちょっと語尾違ったわ、ちょっとんだがついちゃったけど塾があるから帰る、こつけてね、よし、塾があるから帰る、はいお金あげたくなるやめなさい、スパチャをなんかよこせと言ってるような感じになっちゃうから大丈夫です、あ、割り勘を断る、あ、なるほど、みんなの中でドラマができてますねはい、じゃあエクスタシーはもうバイバイした後に叫んで終わりますんでいいですか、
いつもね、せーの、ルンルンでバイバイってやってるんですけど、もうあの、せーの、ルンルンエクスタシーって叫んで終わりますんで。はい、まあそんなわけで、はい、フィンガー公式配信、本日はね、ポッピンパニックで遊ばせていただきました。どうもありがとうございました。シンプルだけどね、楽しいよね、こういうゲームもね、みんなで一緒にやるとね。次回のフィンガーさん公式配信はですね、さっき、あれ、さっき連絡来てたな。ちょっと待ってね、ちょっと一回確認します。次回が、次回、あれ、そんな先だっけ、あれ、そんな先だったっけ、次回、ああそうだね、やっぱそうか、次回10月15になります。ちょっと間空きますね。10月15日の土曜日に、またフィンガー公式配信やります。ゲームもまだ決まってません。まあでもね、結構どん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 新しいゲームはリリースされてるんで、なんかまた新しいゲームやりたいなって思っております。まあどのゲームもね、視聴者配信、参加型で、一緒に楽しめますんで、またもしよろしかったら遊びに来てください。では他告知なかったっけ。直近の告知でいくと、あ、今日ねツイッターの方に出ましたけども、ちょっとねリアルの方になっちゃうんですけど、井上優としてなんですけど、あのディズムさん、経典同知クラブのディズムさんのチャンネルの方で、TRPG、ここで長く生きて、もう結構いろんな方がねたくさんゲストとして出ているシリーズなんですけども、ワンオンワンの TRPG になります。私もそちらに挑戦させていただくことになりましたので、ぜひぜひ見守っていただけたらなと思います。多分産地ゴリゴリに削られるじゃないかなって思います。でね、また、マイクラとかいろいろ、あとストレイね、ちょっと最近やってなかったんでとか、またいろいろ配信やっていくんで、またその都度遊びに来ていただけたら幸いでございます。じゃあそんなわけで本日の配信はこれにて終わります。ご視聴いただきありがとうございました。いつもの合言葉、僕がせーのと言ったらルンルンで締めさせてください。最後に罰ゲームのセリフを叫んで、その後終わりたいと思います。それではいきます。せーの、ルンルン、エクスタシー。日曜の夜に失礼しました。おやすみなさい。バイバイ。